昨日のクイズの答え。知ってたっていうふうにね、言うとき。これ、かなりの人が Have you known って言っちゃうかもしれないな。そんな言い方はネイティブは絶対しないですね。例えば How long have you known him みたいな How long と一緒に使う可能性はあるんだけど、普通に知ってたっていう時に Have you known って言えない。だったら Did you know の方がいい。もしくは今回の問題のように Have you heard っていう言い方はよく使われますね。なので、知ってたっていう時に Have you known は使わないんだってこと。まあ日曜日にまた詳しくやりますけどね。で、もう一つ、わかるって言い方も Do you see っていうんだったらわかるって答えで正しいです。この Do you hear っていうのは、わかるじゃないです。わかったなって言ってますので気をつけてください。Can you see だと見えるになったりね、Can you hear 聞こえるになったりさ。まあ今やった Have you heard だったら、まあ知ってたってなったり、こういう簡単な言い方ほど間違いやすいので気をつけましょう。じゃあ今日の問題。頑張って。